やばっ、焼きすぎだね。わあ、いい感じだよ。お座りは？お座り。待てよ。待てよ。よし。どこにやるの、ボーちゃん。なんかちっちゃい入れ物がないで。ここにあるはずだね。あ、パパのわさびの下に。何で入れる？入るかな。ちょっとずつ入れて。辛かったらどうかな。で、スプーンは置いといて、入れといて、箸で混ぜて。お座りお座り。座ります。待ってよ。待て。こんなもん？うん。よし。よし。よし。優しい。
さっきより進んでる。余裕がない。足上がってね。ダブル。